こんにちは、キコです。今日もインドからお届けします。今日は、これを一つだけやるだけで人生が好転していくの、実践編をやりたいと思っています。前回のね動画も本当ありがとうございました。でこのチャンネルは、私たちそのものが宇宙人であるっていう話とか、あとはスターシードとか、宇宙由来の魂であるっていう話とか、あとは、スピリチュアル能力はね誰でももともと持ってますので、そのスピリチュアル能力の生かし方とか、現実がねより良くなったら最高だと思いますので、なんかどんどん実践で楽しんでいこうみたいな、なんかそういうチャンネルになります。チャンネル登録よろしくお願いします。で私は宇宙のことっていうのはシンプルで大好きなんですね。なんかね真理っていうのはやっぱりシンプルで分かりやすくて簡単だと思うんですね。だから、100あるものを1にしたいなと思って、皆さんにはなるべく分かりやすくお伝えしたいなと思っています。よろしくお願いします。で前回これを一つだけやるだけで人生が好転していくっていうのの、何かっていうのは、前回お話ししたように優しくするとか自分に対して優しくする、甘くするってことですね。もう全肯定してあげるってことなんですけど、ここのねやり方が分かんないっていう方いましたので、そのやり方をね今日はやりたいと思います。なんかもう具体的に何をすればいいのかとかっていう方多かったですね。全肯定していくって何するのかっていう。で、あとは自分には優しいけど人には厳しいという方もいましたので、そのやり方をお話ししたいと思います。で、優しくするっていうことでまずできるところからねやっていくといいと思うんですけど、なんか自分のことをだからダメ出ししないっていうことだから、今まであったこととかもう全部を認めてあげるんですよ。自分のことを全部認めてあげる、やってきたこととか、なんていうのかな、過去失敗したこととかでも一生懸命やってきたわけだから、それも全部肯定してあげる。肯定までいけなくても認めてあげるってことですね。OK ってもう太鼓判を押してあげるみたいな、 OKOKOK ってもうぐちぐちやらないでOK にしてあげるっていうなんかことなんですよね。それをね過去をね自分がしなければよかった、こうしなければよかったとか、なんかそういう感じで自分に対してすごいやってますから、そこをやるからね自分自身が結構苦しくなってますので、過去何があったかっていうことも全部許してあげるってことですね。あとはここに対してよくあるのはインナーチャイルドっていうのがありますけれども、要は幼少の頃にね自分がこう親にずっと厳しくされてた方とか、そういう方はやっぱインナーチャイルドをしっかり癒していただいて、自分が自分に対してね親にやってもらえなかったことを、なんていうの求めてたりするから、自分がその時の自分に寄り添ってあげる、なんかそのような動画も私も出してますので、インナーチャイルドを癒していただいてもいいと思いますね。はい。で具体的に何をやっていくかっていうことを今からお話ししたいと思います。今のやつはちょっとこういう感じのもいいんじゃないっていうことですね。でちょっと原理としてねこれちょっと書いたんですけれども、まずなんでね自分に厳しかったりすると現実が厳しくなっちゃうかですね。ここの原理が分かって、だから自分に優しくすると現実が優しくなるから。で、私たちの現実っていうのはこの私たちが映写機で外側に現実が投影されてるって言われてるんですね。これが宇宙の法則になるんですけれども、だから内側に何があるかっていうのが、現実になっちゃうっていうことなんですね。でそれの何がいくかっていうのは感情になるんですけれども、なんていうのかな、今自分ですごい嫌な気持ちになることが多いってことは、自分に厳しかったりとか厳しい人が多い、厳しい現実になってるっていうのは、自分自身が感情がなんかそこら辺の厳しさを持っているっていう可能性が高いってことですね。だから自分が優しくなればやっぱ現実が優しくなってしまうっていうことなんですよ。そうでここに対してこの観念、頭なんですね。頭の部分が感情をかなり支配してるんですよ。もう直接言って、だから感情の部分がと観念の部分が一致する必要があるんですけれども、観念の方が優先になっているから、観念としてね、私は幸せになっちゃいけないっていう感情の方にアプローチしたら、感情は私は現実なんていうの、幸せになっちゃいけないっていうのの周波数出しちゃうから、現実が厳しくなっちゃうということなんですよ。だからどういう観念自分が持ってるかって、頭の中を激甘にするっていうのは、もう観念とかいろいろごちゃごちゃ考える前に甘くしちゃうから、
感情も甘くなっちゃって現実も甘くなっちゃうっていう、このちょっと強制的にやるやり方なんだけど、そういうことなんですね。ブロック解除とかっていうのはこの観念の部分をちょっと黙らせることによって感情のままに動けるようになるから、それでブロック解除も使っていただくといいと思うんですけど、要は感情が現実になるから感情を見るっていうことですね。感情のままにいけるようにする。観念がうるさいものを、激甘にしていただいて、頭の中の観念を黙らせるとかブロック解除するっていうのもいいと思います。OK？ で、具体的にじゃあね、何をするかってことなんですけど、ここにあるように優しくするとか甘くするは気持ちに従うとか、見えるかな？ちょっと暗くなってきちゃった。あとは心の声に従う、感情のままに行くっていうことですね。これがもう優しくするっていうことになるんですよ。現実として、具体的にやるっていうのはこういう感じでやりますので、ちょっとこっちに向きにしますね。暗くなってきちゃってすいませんね。で、じゃあね、自分自身に、心の気持ちに従うっていうのは何をしていくかってことなんですけど、気持ちの部分で今やりたいことを自分自身がやってあげるっていうことなんですね。で、小さなことでいいと思うんですけど、何をじゃあ心でやりたいかって今思ってるかを見てあげるんですよ。で、今じゃあコーヒー飲みたいと思ったらコーヒー飲んであげるとか、誰かと喋りたいと思ったら喋ってあげるとか、 YouTube 見たいと思ったら YouTube 見てあげるとか、自分の気持ちがどこに向いてるかっていうその気持ちに寄り添ってあげるっていうことなんですよ。で、それを寄り添ってあげてプラスやってあげるということですね。で、それがなんか結構あんまり意味がないことも多いんですけど、そのようなことをやってあげると、本当に自分の心とこの頭の部分と心の部分が一致してきますから、なんかこう自分のペースに取り戻せるっていうことなんですよ。で、今までのところっていうのは頭が優先になっちゃってるから、なんか心が置き去りになってて、気持ちとか心が置き去りになってて、そこの部分で自分がね結構葛藤してたりしますから、自分の気持ちに寄り添ってあげて、自分が今やりたいことを小さなことでいいからね、だから小さな好きなことや心地いいことをする時間を増やしていく、波動を整えるということになるんですけれども、自分が今何やりたいかとか、今休みたいと思ったらね、特に休ませてあげた方がいいですね。今まで厳しかった方は結構休ませないで鞭打たせて体調悪くなってる方も多いと思うから、休ませるってめちゃくちゃ大事ですから、休ませてあげてください。今はね結構厳しいから、時代も厳しいからね、休ませるとか、そう本当に心の声に従ってあげて、気持ちの声に従ってあげるってことですねをやってあげてくださいね。はい。で、その頭の中ですね、頭の中がまた優先になってるじゃない。ここの部分に関してはなんていうのかな、ブロック解除とか潜在意識の書き換えでその厳しい部分を、優しくしてあげるといいと思うんだけど、例えばなんていうのかな、そこをやってもいいんだけど、ちょっとねだから激甘にするっていうのは、要は厳しいやつをもう強制的に優しくしちゃうってことなんですよ。例えば、この動画を今撮ってますけど、頭の中が厳しいとね、私はこの動画撮ってみんな面白いかなとか大丈夫かなみたいな感じでちょっと心配だったりするじゃない。なんかね、ちゃんと喋れたかなとかさ、画面暗いかなとかって気にする自分がいますよね。で、頭の中がうるさいと面白くないんじゃないかとかっていろいろ言ったりするんですよね。だけどこの頭の中が優しいと、すごいいいよ、もう最高のものが撮れたよとかね、なんていうのかな、絶対みんなはちゃんと受け取ってるから大丈夫だから、もう思い切って発信してきなとかっていう感じで、頭の中がこうやって肯定してくれたら、なんか自分がこの今やってることがなんていうんだろう、もう楽しくなってきて、次もっと動画撮りたいなみたいな感じの意識になってくるの分かりますかね。これなんですよ。だからもう強制的に頭の中を激甘にしちゃうっていうのは、こういう風にもうこう全肯定の存在を頭の中に置いちゃうってことですね。それをやるとすっごい早いんじゃないかと思いますので、このようにやっていただくといいと思います。分かりましたかね。はい、ちょっとねさっきから動画がね切れちゃうので、今ちょっと早口でやったんですけれども、こんな感じでやってみてください。今日はね、具体的にどうやって自分自身に優しくするか、そして甘くするかっていうのを、お話ししました。あとは、自分に優しいけど人に厳しいっていう方いましたね。これはもう圧倒的にね、自分がどこか自分に対して厳しいところがどっかにあるんだと思うんですね。だから自分のことを一生懸命やってると、なんていうのかな、人のことがやっぱり気にならないから、そんなに厳しくならないと思うんですよ。あとは厳しい部分が嫌だったら、そこをね潜在意識書き換えたり、その人のいいところ
ろを見てあげるようにするとか、そういう風にしていくといいと思うんだけど、私がやっぱり自分が人に対して厳しい時は、余裕がない時とか、優しいと思ってんだけど、どこかでやっぱり自分が結構自分に対して厳しさを持ってたりするんですよ。そこがやっぱりあると思うから、ちゃんとそこ見てあげた方がいいんじゃないかと思いますので、ぜひやってみてください。はい、そんな感じです。今日は、実践編をやってみました。皆さんね、どんどん実践していただいてやってみてください。あとこういう風にするといいよとかありましたら、コメント欄に書いていただけると嬉しいです。あと前回のね動画の皆さんのコメント欄素晴らしかったので、概要欄に貼っておきますので、ぜひ見てみてください。ではでは。